皆さんこんにちは、メルです。今日はですね、こちらのバンドを使ったお尻のトレーニングをしたいと思います。お家でもですね、簡単にできちゃうので、ぜひ皆さんもやってみてください。用意するものはもうこれだけです。1本このバンドだけを用意すればできるんですけども、こちらはですね、結構きつめのやつを私はいつも使ってます。フライングタイガーっていう雑貨屋さんのあのバンドなんですけど、これ結構あのきついんですよ。で、ね、1本200円ぐらいで売ってるんで、すごいおすすめです。それではちょっとやっていきます。まあ、まずはオーソドックスなやつからですね。こういう感じで、横に歩く運動ですね。太ももとあとは足首にかけて、歩いていくやつをやっていきます。そして私が一番おすすめなのがこちらです。足首にバンドをかけて、で普通に上げるだけなんですけども、上げる時にですね、足を大きくこう開くっていう運動ですね。これをすることによってすごいお尻にですね、収縮がかかって、刺激がお尻にすごい入ります。私は家でですね、もう最近は毎日暇なのでですね、これを使って、まあ、お尻以外にもこうストレッチに使ったりとか、いろんな方法でですね、トレーニングを行っております。はい、またですね、更新するのでぜひ見てください。ということで、今日も見ていただいてありがとうございました。また更新いたします。